こうするとおお、やっぱこれなに広くなりますからね。これやっぱりね、魅力的ですね、こういうツーリング。はい、どうも、関つばチャンネルでございます。今日は新型のカローラツーリングを内外装レビューしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。カローラツーリングはカローラスポーツ、カローラセダン、このツーリングとね、3車種の同時新型車ですね。まあカローラスポーツは去年出ていますけど、それとね同じスタイルになったっていう形で3ナンバー車となった車ですね。3ナンバー、まあカローラシリーズ全部3ナンバーにフルモデルチェンジされましたけど、まあ1745っていうことなので、3ナンバーではめちゃくちゃ広いってね形ではなくて、まあ多少ワイドになったっていう感じですかね。5センチくらいね。でちょっとね、まあ外回りの方を見ていきますね。カローラ、まあこんな感じですね、カローラツーリングね。かっこいいですよね、ツーリングね。フィルダーの時と比べると幅やっぱりね、ワイドになっていますよね。はい、まあこんな感じでございますね。で内装の方をちょっとね見ていきます。はい、ドアの閉まり方はねこんな感じですね。悪くはないですよね、これね。これがねツーリングのメーターパネルとか、ね、インパネルハンドルはね、スポーツとね、同じような、以前ね、アップしてね、同様のものですね。タコメーターが8000回転、6500、400か、400からレッドゾーンですね。アナログのね、メーターですね。でナビの、モニターね。最近本当に大きいですよね。こんなにねでっかいモニターですからね。見やすいですね、これね、非常にね。ダッシュボード周りもちょっと質感がね高まっていますね。はい、これはねだってね標準のサンバイザーですよね。まあ標準ですよね。こんな形ですね。カップホルダー2つありまして、中も今ねこういう USB とかねシガーソケットねていますけどね。これはやっぱり便利に使えますよね。後ろの方これがね見ますね。まあアクセルとかブレーキはこんな感じですね。まあ普通にね動かしやすいような感じで、これまあこの辺はね、普通な感じですよね。でも悪くはないですよね。広さ的にもね、運転しやすいものになってますね。でもね、まあ、
だ。結構ね、めちゃくちゃ広いってわけじゃないですけど、幅はねやっぱりワイドになっていますので、以前のフィルダーよりは、やっぱりワイド感で幅はねいいですけど、この前はめちゃくちゃ広いってわけじゃないですね。運転席を結構後ろにしてあるからでしょうけどね。まあ僕のような体型だと問題ないですけど、まあ実用性に使う分には全然申し分はないですね。ね、これねカップホルダー。まあこれはね、多くのセダン、まあ車今までもついてましたけどね。これまああるとね、これも便利ですよね。ね、前ここはね灰皿とかよくあったもんですけど、今そんな灰皿とかね普通についてないですもんね。非常に、ね、広くなっておりますね。やっぱりねツーリングってことでね、使い勝手がよろしい車になっておりますね。ここね2つねやっぱり倒せばね、おお、やっぱこれなに広くなりますからね。これやっぱりね魅力的ですね。こういうツーリングステーションワゴン系の車、まあ前ね僕もアテンザワゴンね乗っていましたので、この便利さは分かります。アテンザよりはね全然幅ないですけど、それでも全然使い勝手はいいですね。これね、これはね使えますね。本当に広いですからね。これだってここに布団とかついたら普通に寝れますからね。車中泊もねできますよね。これ取ってねあれすれば、このこういうところもボタン差もそんなにきつくないですからね、使えますよね全然ね。これはね割とねいいですね。やっぱりこれね魅力ですよね。バックカメラはここにあります。気になったんですけど、これねこういうのあるんですよ、4箇所。これはね子供チャイルドシートですかね。これねチャイルドシートかけるところだと思うんですけどね。あそうですね、これねチャイルドシートですね。今ねこういう風になってますね車ね。やっぱりこの演出ですね、いいですねこれね。できますねやっぱりね。これねやっぱりねモニターにこのようにね燃費とかね外線とか出てきますね。これは本当に使い勝手よろしいんじゃないでしょうかね。モニターどうですか、でっかいですよね。これは本当に使いますね。どうぞエアコンもね、はい、ねいいですよね。ね、パッと見はねこんな感じですね。あとね
オートクルーズのクルーズコントロールね、ありますね。これは今ね、もう大体の車にこれついてますよね。こういうふうにボタンを付けてるんですね。セットしてね。まあ便利ですね。もうハンドル内にね、いろいろ。ながら運転ね、運転しながらスマホとかね、そんなことね、もう本当、まあそれは実際ダメですけどね、する必要は全くないですね、本当に、うん、ちょっとね見てみますね、ギアのねやつで、これねパーキングね、これ見てください、すごいですねこれね、このモニターね、こんなに綺麗に映るんですよ、これでかいしね、これやっぱりね見やすいですよね、映ってきますねこれね。でこれはね、ここにプラスとマイナス、マニュアルモードがついてますね。でこれはね、今流行りのね、パーキングはこういうやつですからね、まあ、ボクシーとかもみんなそうですけどね、ポールがね、ついてますね。まだこういう風についてる車は、っていうか、まだ購入したことは僕はないですけどね、最近の車はみんなこういう風になってますね。でもスポーツモードってのもありますからね。ああ、ここに出てきますね、スポーツ。でこんな感じですね。やっぱいいですね、これね、あとあっちだね、あっちで動くんですね、これね。あー、これはあれだね、スマホと一緒なんだね。いやいや、これは使いやすいんじゃないですか、マジで。Google とかあれなのかな、これスマホにセットして紐付けることできるんじゃないですか。あ、ちょっとわかんないですね。どうなってる。いやいや、でもこれはいいですね。これは使い勝手いいっすよ。こういうのはね、やっぱ重要ですからね。やっぱ運転してわかんないとこに行った時ね、やっぱりこう大雑把に見る分にはいいんですよね。その付近には本当に行くことはね容易なんですけど、この目的地のところに行って分かんなくなるんですよ、これ、ね、やっぱりこうやって拡大して、あー、どこなんだろうっていう風に、こうこの道路はどうなんだろうってこうね、やっぱり見えますからね、これね、こういうのね、細かいところこういうのね、こうだとね、やっぱりね、分かんないですから ね、例えばの話ですよ、これこうですね、このね、行けますからね、こういうのね、ついてってやっぱりね、使えますね。はい、これはね、カローラツーリングの内外装、エンジンかけた時の感じですね。いいですね、車内もね。これ、ドアもあれですよ、ほら、ここ開けると出てるんですよ、これね、いいですよね。LED 式なんですね、やっぱりね、やっぱり明るいですね。ライトつけてみたけど、
まあ、夜になったらより分かるんだろうけどね、今日中でちょっと分かんないですけど、まあ、このライト周りもね、やっぱりかっこいいですね。あとこの車をね、試乗してみたいですね。ツーリング非常にねかっこいい車ですね。今回ね僕もこれはね1台あってもいいのかななんて思いますね。こういう車ね購入するかしないかは別としてね、本当に出来のいい車だと思いました。この動画がねいいと思った方はチャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いいたします。僕はね、バス、車、鉄道とね、アップしていまして、まあ、普通のこういう普通車もちょこちょこアップしているので、加工動画にね、こういったものがありますので、よかったら見ていただけたら嬉しく思います。それでは、セキツバでございました。ご視聴のほどありがとうございました。失礼いたします。はい、長時間の動画視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。